こちらのお部屋ではみんなでわらべ歌を歌って楽しんでるんですよ。例えば、いないいないば、これは大好きな人が見えない、でもほら戻ってきたよっていうお歌で、いろいろなお国の人にみんなこの歌があるということですから、私たちも隣の人に聞いてみるのも楽しいかもしれませんね。それから今だと何だろう、おみかんが美味しい時かな。みかん、金かん、酒の缶、せきとりゃ裸で風邪ひかん。それからみかん、金かん、酒の缶、親の言うこと子は聞かん、なんてぴったりしますね。そんなことをみんなで唱えたり歌ったり、赤ちゃんをあやしたり、幼児の子供たちとわらべ歌遊びをしています。うむいすの谷渡り、うめにうむいすほほけきょ、みんなでほほけきょなんて泣いて楽しんでるんですよ。